はい、こんにちは。今日はガマ口を作っていこうと思います。これめっちゃ可愛いないですか。黄色の玉がついててこんな感じで使う糸はダイソーさんのマルチカラーヤンコットン 100%、 25g ですね。かぎ針はだいたい3号、棒針が3から4号ですよね。これいつ買ったかな。結構前に買ってずっと置いてあって何作ろうかなって考えてたんですけど、ちょっと2本取りでね、かぎ針は6号でこのガマ口編んでいこうと思います。もうちょっと簡単に細編みだけでやろうかなって思ってるのでやっていこうと思います。ではどこから取っていこう。周りからがいいかな。なんかちょっと卵っぽくないですか、この色。卵のなんかゆで卵って感じ。2本取りなんで2つ開けて、どこだろう。この端めを探すのがすごい苦手なんですけど、これか。じゃーん、無事に1つ取れました。こっちはどれだあ、ここだ。これだよ。あ、最初ちょっと白と黄色始まりが違うなって感じなんですが、ずっと見ていってもまあ黄色が続く感じですよね。途中から白になるか。まあいいか。これで2本取りで編んでいこうと思います。ではそうだ、最初輪っかで始めますね。じゃあよいしょ、2つ巻いて、ここで右手でしっかりここ押さえて動かないようにしておいて、今度左手に持ち替えて、ここにかぎ針を刺して1目編んでいきます。でこれは1目と数えなくて、で立ち上がり1目で、この輪の中に6個細編みしていきます。よいしょ。1、2、3、6ですね。で最初の細編みに刺して引き抜いていくんですけど、その前に輪っかを縮めたいと思います。でね、この一番端っこありますよね。これを引っ張って動いた糸、これですよね。これをまず間違えた。こっち側に引っ張って輪っかを縮めて、縮まったらこれ端っこを引っ張って、よいしょ、縮めます。でこの状態になったら針を戻してちょっと引き締めて、最初の1目目が分かりにくくなる人はここから数えます。1、2、3、4、5、6、ここですよね。1、2、3、4、5、6、これが1目目、これが立ち上がりの1目なんで、ここに針を刺します。この2つを取りますね。よいしょ。そしたら引き抜いて1段目完成なんですね。でこの出てる糸端も編みくるんでいきたいん
まず1目立ち上がって、で次2段目はすべての穴に増し目を作りますので、根元に間違えた、編みくるむんだったよ根元に刺して、これを編みくるんで、よいしょ、1回で、もう1回同じ穴に2回していきます。ずっと編みくるんでいきますね。で次の目ここなんで、ここに刺して編みくるみながら1、また同じ目に1で、次の目にも編みくるみながら1、もう1回増し目なんで1で、その次も1で増し目で、その次の目に1増し目なんで同じ目に入れます。でずっと編みくるみながらですね。真面目なんでもう一回同じ穴に2回入れます。でこれでもう最後まで増し目してきました。これで12目になってるはずなんで、123456789101112、これが12目、最初の1目目ですよね。これに引き抜きます。2段目完成です。もうこの編みくるんでた糸は裏側に倒しておきますね。もうここまで編みくるめば溶けていくことはないと思う、ほどけていくことはないと思うので、引き抜いて、ではもう一回1段立ち上がります。2段目が完了です。で3段目は増し目またしていくんですけども、次は増し目1増し目1っていうのをずっと繰り返していきます。根元に増し目、ここに1増し目1という風に順番にやっていきます。で今ここですね、根元に増し目します。増し目なしです。で次増し目、増し目1、増し目あれ1本しか取ってない、2本取りなんでね、と増し目をね2本しっかり取ります。増し目が終わって、次は1、次増し目、次1ですね。ここが最後の目、
これが引き抜いた目で立ち上がりの位置で、ここが最初の増し目の1個目の目なので、ここに引き抜いて3段目を終わります。でこの増し目の考え方なんですけど、まずこれ最初輪っか作った中に6目入れましたよね。で2段目に全ての目に増し目入れていきました。で3段目は、増し目1個で1つで増し目1個1つっていう風に増し目の間に1個入れていきます。で私の考え方は123段目で増し目の間に1つ入れていってっていう風に編むので、段数引く2、今3段目なんでそれ引く2で1ですよね。で1は増し目の間に1入れるっていう、その1っていうことで覚えながらやっていってるんですね。で次は4段目になるので、4段目から2を引いたら2じゃないですか。なので増し目の間は2っていう考え方で編んでいくんですけど、ちょっと最初は分かりにくいと思うので少しずつ覚えていけばいいんじゃないかなと思います。でそれでその考え方で5段目だったら5段目引く2で3じゃないですか。なので増し目と3目増し目3目増し目3目っていう風に編んでいく。6段目に行くと6段目の6引く2で4なので増し目の間は4目増し目4目増し目4目増し目4目っていう形で編んでいきます。はい、ただ偶数のところは、より丸く編み進めていくためには増し目4目増し目4でもいいんですけど、2目増し目2目2目増し目2目っていう風に増し目じゃないところの数は4なので、4をなんていうんですかね、等分4を2で割って2っていう風にしていくと、こう丸にこう大きくどんどん丸が広がっていくにつれて少しずつなんていうか六角形みたいな感じで丸がだんだん成長していくことになるんですけど、その増し目の偶数の時、増し目4目みたいな数で4が偶数じゃないですか。この偶数の時に増し目の間じゃなくって2増し目2みたいな感じで、ちょっと伝え方がよく分かんなくて分かりにくいかもしれないですけど、何回か編んでいたらこういうことかって分かってくると思うんで、私もそうだったんでやってみられたらいいのかなと思うんですが、まず最初は分かりにくいと思うんで、段数引く2を増し目の間に入れていくっていう感じの方が確実じゃないかなと思います。で私今から4段目編んでいくので、4段目の4-2で増し目以外は2増し目2増し目2っていう風に編んでいこうと思います。はい、でどこまで大きくこの円を成長させるのかというと、使いたいガマ口の開いた大きさ、この大きさになるまでこの円を広げていくという感じでいつもやってます。なのでそこまで今なんとなく分かったような分かんないような円の広げ方で編んでいこうと思います。またその大きさの近くになったらカメラ回します。はい、じゃあ8段編んできました。8段なので増し目6増し目6増し目6と編んできて、さっき私が言ってた六角形みたいに大きくなっていくよっていうのはまさにこういうことでして、ここちょっと角張ってるじゃないですか。ここはずっとこの辺りで増し目してくる位置が一緒なので、そこでやっぱりちょっと角張ってきちゃうっていう感じなんですね。なので偶数増やす時、増し目以外の数が偶数目の時はこの増し目がずっと続くのを避けるようにしていくと、もっと綺麗な丸になるっていう考え方で、最後が増し目6増し目6って編んできたので、その6を3増し目3
3増し目3、3増し目3っていう風に6を2つに分けて増し目を間に入れるっていうようなやり方でいくと、もう少し綺麗な丸が出来上がるんですね。でも増し目1、増し目2、増し目3みたいな感じでどんどん増えていく方が最初はやりやすいかなっていうことで、私は結構それをやってしまいますで、編んでたらだんだん分かんなくなってくるんですよね。増し目3増し目3、3増し目3とかなってくると、あれ今どこやったっけみたいな感じになったりするので、もうここがちょっと六角形っぽくなってもそんなに気にならないよっていうんだったらこれでいいと思います。で、だいたいこの口金に合うぐらいの大きさになったので、あとはもうね、増し目なしでずっと一目に一つずつ細編みを入れていこうと思います。結構可愛いですよね。なんでこっからはちょっと何段かわからないですけど、高さいいかなっていうぐらいまでこの口金に合わせながら編んでいきたいと思います。また編んだらカメラ回します。はい、こんにちは。それではですね、この前昨日になってしまったんですけど、昨日ちょっと1日で編み上げることができなかったんですけども、こんだけ編んできました。めっちゃ可愛い黄色。何段かな、12345678910111213141516171819202122段編んできました。で、だいたいここと同じぐらいの大きさできてるので、これでつけていけるんじゃないかなと思います。こんな感じになるんですね。かわいい。じゃあもうここで糸を切ってしまいましょう。忘れちゃった。ちょっと待ってください。これを忘れてました。じゃあ真ん中のこの太さの針でいいかなと思うので、糸始末していきます。中の編みくるんでた糸、ごめんなさい、ちょっと切ってしまいました。録画する前にもうこっちに出てたんですけど切りました。編みくるんでたので特に糸の先端を始末することはなくて大丈夫です。じゃあここで1個飛ばして、ここ2つ2本に入れて、で次の、こっち裏側に近い方に出します。よいしょ。そしたらこれで裏側に、糸始末していきます。でこの辺に入れようかな。いつも私は適当に糸を入れて始末していくんですけど、皆さんはどんな感じでされてるのでしょうか。取れなければいいかなって思ってるので、ここ1個ずつ取ってってな感じですよいしょ。4つぐらい通して、で抜いて、で今ここまで通してきたので、ここに入れずにこうやって入れたらまた外れにくくなるので、こういう風にして糸処理をして終わりにしたいと思います。でもうここでカットしちゃいます。終わりで、ここからはがま口を縫い付けていきたいんですけど、針直しとこう、なくなっちゃうね。でこのね、立ち上がりあるじゃないですか。見えるかな。これ
ずっと立ち上がってる。これを端っこに、ここ一番端っこにして折りたたんで、このガマ口につける端っこを決めます。こことここになるのがこことここにしていこうと思うんで、ダースマーカー、端っこはここだよっていうので目印になるように、あんまり上につけすぎるとガマ口つける時にちょっと邪魔になるので、少し下、ここだよって端っこで、こっちもここだよっていうので、上から3段目ぐらいのとこにつければそんなに邪魔にならないかなと思います。でこれができたら仮止めしていきたいと思います。仮止めなのでどんな色でもいいんですけど、この小学生の時に使ってたやつなんで旧姓が載ってるのがちょっと隠しときます。どれでもいいんだけど、あんまり長い針はやりにくいかなと思うんで、短めのやつ、長いなこれ、長いな、これにしようかな。これに仮止めなんで、もう別にどんな糸でもいいんですけど、これも多分100均で買ったやつだと思うんですけど、よいしょ、まあこのぐらいかな。カットして、で針に通したいんですけど、最近ねちょっと目が見えなくなってきてて、もうこれを使いますね。糸通し器っていうのかな。じゃあ針に入れて、で糸を通してピッと、あれ穴がちっちゃいのかな。ピッと入りたい。あれ入らないな。ちょっと針の穴の大きいのにしようかな。なんか通らないですね。これじゃない、ごめんなさい。刺繍糸やったらいけるかな。まあ後でガマ口つけるときに私刺繍糸使ってるんで、刺繍糸の針にしてみます。通りましたねよし OK です。でこれで端っこと端っこねくっつけたいと思うんですけど、ちょっと撮影しながらだったらやりにくいですね。皆さんこういうところめっちゃ上手に撮影されてるなと思うんですけど、自分でやってみていろいろと苦労が分かりますよね。よいしょ。じゃあこうやって玉留め、まあ一応して今30センチぐらいあるのかな。これで仮止めしていきたいと思います。あ忘れてた。仮止めなんでまあ軽くでいいんですけど、さっきつけたこの印がありますよね。それをここの近くにつけていきたいと思います。さあこんな感じでここが一直線になるようにしたいんで、よいしょ。これでまっすぐ来たかなってとこですね。なのでこの辺りから針を出して、また同じところにこんな感じでつけていったら
やりやすいかなと思います。こうですね。仮止めなんで動かない程度につけちゃえば全然問題ないんで、やり方は別に何でもいいです。ただこことここが一直線上になるようにつけれたらいいかなと思います。ね、変わっちゃった。よいしょ。糸をこっち側に持ってきて、こっち側もつけてあげるとそんなに動かなくなりますので、よいしょ、こんな感じで、斜めに渡ってしまう、いいんやけど、これでそんなに言うほど動かなくなるんで、ぐっと締めて、これで切っていきます。こっち側は完了で、もう一個もう片方側も同じように留めていきます。反対側もこことここがだいたい一直線になるように留めていきますね。よいしょ。しまった。玉留めがね、糸なんで小さいからすり抜けちゃうかもしれないんで、ちょっとすり抜けないところを狙ってこんな感じで糸を引き出していったらいいかなと思います。後でこの糸は切ってしまうんで、別に多少汚かろうが止まれば全然いいんで。よいしょ。あれ、いたもう裁縫めっちゃ苦手なの分かりますよね。でここにタコをして、でよいしょ、こんな感じで全然止まればいいんで、綺麗さをここには求めません。また斜めになっちゃった。はい、2回ずつやったらもうそんな動かないんで、これでプチッと切ります。でこの時に言うの忘れたんですけど、こう閉まるんで、ガマ口の閉まる方向を間違えないようにつけてください。はい、じゃあ、刺繍糸を使ってガマ口を実際に縫い付けていきたいんですけど、これも全部100均で揃えた刺繍糸なんですけど、黄色なんでこの黄色がいいかな。この黄色がいいかな。どっちがいいですかね。こっちかこっちかな。私はこっちでいこうかなと思います。で刺繍糸って6本よりじゃないですか。なので私はいつも3本に分けるんですね。途中で足りなくなったら嫌なんで、だいたいどうやろう、1メートルぐらい、めっちゃ余裕見て1メートルぐらい引っ張り出してきて、でそれのだいたい真ん中あたりから6本よりを3本よりにこう割っていきたいんですね。だいたいこうしてここが真ん中だなっていうのが分かったら、これ見えにくいよね。よいしょ。ほら、こうすると6本がバラバラになるじゃないですか。で今3本ずつ、こう3本分かりますかね。1、2、3、こっちも3本
かりますかね。3本これを真ん中からよそっとそっとこんな感じで糸が絡んでくるので解きながらこんな感じでゆっくりゆっくりよいしょとくるくるなってくるんで、こうやって引っ張ってあげて、よいしょこれやね。ゆっくりゆっくり1本ずつやっていった方がいいかな。どこだ、よいしょ。ゆっくり分けてあげる方の糸をこうして伸ばしていけばこんな感じで分かれていくので、ゆっくりよいしょ。ゆっくりゆっくり。これで片側が解けたんで、こっちもゆっくりゆっくり。よいしょ。ゆっくりゆっくり。ピンと。これで3本ずつに分かれました。でこれを使ってガマ口を縫い付けていきたいと思います。でさっき使ってた刺繍針と糸通し使いますね。で、さっきから揺れちゃうカメラが。でまずここによ通して分けた3本寄りに分けた刺繍糸を通してこうやって針に通します。でこれを2本取りにしたら6本の刺繍糸になるんで、丈夫になるかなって感じです。6本寄りのままだと刺繍糸に通りにくいんですよね。なんで私はこんな方法でやってるんですけど、皆さんはどうだろう。ガマ口作られる時に何の糸で縫い付けられてるんですかね。まあ私はたまたま刺繍糸だったわけですけど、じゃあ実際に縫い付けていきたいと思います。このタイプ私初めてやるんだけれども、よいしょ、こういう感じかな。この間によこの間に生地を入れて縫っていくんですが、ここで私はねいつもマイナスドライバー使うんですよ。これをじゃあマイナスドライバー家にあったやつなんで多分100均かなと思うんですけど、どんなやつでもいいんでこうやってちょっとこうやって押すって感じ。まあ手でも入るんですけど、よいしょ、しっかり中までぐっと入れてあげるっていうのに使います。でだいたい入れてあげて、この口金の輪っかの大きさに編んでるんで、そんなにめちゃくちゃ大きいとかめちゃくちゃちっちゃいとかになることはないと思うんで、まあここがつけたけど仮縫いでつけたけど、そこが右にずれたり左にずれたりあまりないようにここも注意しながら、ちょっとずれてるかな、よいしょ、ずれないように注意しながら、こっちもちょっとずれてる感じかな、ちょっと左って感じで、ここもまっすぐなってるかもう一回確認しながら生地を中に押し込めていって、だいたいこんな感じで押し込めたかなっていうところで、もうちょっとこっち右側に行った方がいいかな。中で生地を何
なんていうかな、たゆますっていうか、大体でいいですね。ここもこっちも大体揃ってるかなっていうのを見て、こんな感じで入れていって、でこの穴、最初ですね、ここにこの内側のなんて編み地をこう刺して、なるべく向こう側に生地がこういくような感じで刺したら、どこだ、よいしょ、よ出てきますので、こうして通します。で最後までグッといかないでちょっと残しておきますね。で次の穴に入れます。入れたらなるべく生地が中に入るようなところをグッと押しつつ、押し込みつつ、こんな感じで出していきます。ピーッと、ここねよく引っかかるんですよ。ピーッと出してきて、さっき少し置いてたじゃないですか。その間に糸を通してしっかり締めるっていう感じで、この玉編みのところ嫌じゃないですか。最後に私はいつもこんな感じでグッと押し込んで、あれ入らないよ、グッとこんな感じで押し込んで、最後ボンドいつも流し込むんですよ。そしたら糸があんまり見えなくなって綺麗に仕上がるかなって思ってます。でここ1個いけたんで、次またここに出してこようと思います。なのでこの玉編みも一緒に刺しながらここに出します。よいしょ。でグッと引っ張る。玉編みも一緒に刺すと結構中に入るじゃないですか。でまた次っていう風にここ、よいしょ。でまたこっち出してきて、ここに引っかからないようにギューッとできます。はい、綺麗にいけました。また次どこに出すかというと、よいしょ、ここですね。まっすぐ出してぐーっと引っ張るここの糸が出てくるのは最後の最後にさっきみたいにマイナスドライバーでこうやってグッと押し込みながら少しボンドを入れてあげるので、最後綺麗になると思います。なのでできるだけ、見えないところに糸が来るような感じで縫い付ける結構難しいですよね。次ここを入れます。こんな感じで出して、かからんかな、でここも綺麗に糸が綺麗になってるかなって、ぐちゃっとなんか玉結びみたいになってないかなって確認しながらやっていきます。でまたここ入れて出す。次はここ入れて出すを繰り返して最後までつけていきますね。最後までいったらまたカメラ回します。はい、じゃあここまで、糸を通してきました。こんな感じで通ってきてますね。で最後の方によいしょ、
糸じゃない、針、手に刺さるかと思った。よいしょ、ここよし、これで最後です。最後はね、もう一回同じとこに通しとこうかなって思います。もう一回じゃん。でここに最後もう一回通して、でこれで玉結びしたいんですけど、私これめっちゃ苦手なんですよね。よっ、してきて、よっ、ぐっと引っ張って、こんな感じで玉結びがここにできたので、もう一回向こう側に出して私は切ります。あれ、映ってるかな。ここによ出しますね。こう、そう、こよピンと出して、ぐっと引っ張ったら玉結びも中に入る感じになるので、後でもう一回ここはボンドでぐっと中に入れるんですけど、これで入れたいと思います。できるだけ短く、よいしょ、引っ張りながらカチンと切ってあげるといいかなと思います。で、1個反対側というかこっち側がつきました。じゃーん、かわいい。じゃあ同じようにして向こう側も縫い付けていきたいと思います。では縫い付けていくので、またできた時に、カメラ回します。はい、じゃあつけてきました。両方こんな感じでつけましたね。じゃあもうこのダンスマーカーいらないんで外します。でこのしつけのためにしたこの白い糸も切っていきたいと思います。間違って編み地を切らないように気をつけましょう。よいしょ。軽くつけてあるだけなんですぐ取れると思いますので気をつけて切りましょう。見えないここやね。よいしょ。こうやって取ります。よいしょ。糸も、ダンスマーカーも取れましたね。はい。で、さっき言ってたみたいにこの玉編みちょっと見えてるの嫌じゃないですか。これをね、私は温度で中に閉じ込めたいと思います。よいしょ。これセリアさんで売ってたんだったかな。これね、この先っぽ、ちょっと汚いなよ。こんな細くなってるんでめっちゃ使いやすいんですよ。でそれをちょっとここにグッと差し込む感じでギュッと入れて、でね、この玉をグッと中に押し込んであげます。そしたら中でねボンドがくっついてくれるので、こっちの反対のとこもここにグッと差し込んでギュッとボンドが出たので、ここにグッマイナスドライバーにつくぐらい後で拭けばなんとか綺麗になるんで、とりあえず玉結びが中に入って出てこないようにボンドでくっつけちゃいます。でこっちも同じようにグッとで、よいしょ、こんな感じで中に入れますね。
たい出てこなくなります。ぐーっとボンド入れたら押し込もうっていう感じですね。そしたら割と入ったんかな、これボンド。おおいっぱい出てきた。グッと大丈夫じゃないかなと思います。よし、こんな感じで綺麗にできたと思います。でここから蓋を閉じると綺麗な形になってるかっていうのがいつも緊張するんですけど、今回はどうかな、いけるかな。綺麗についたと思うんだけど、よいしょ。あ、こんな感じでちょっとこの辺がぐにゅってなって形が悪いなって思うので、中に詰め物をしときたいと思います。で、私はいつもポチポチをねこの中に入れてちょっと形をなんていうかキープさせるためにしばらく入れとくんですよ。ちょっと今は持ってきてないんで取ってきますね。はい、持ってきました。これはどこで買ったかな。これも100均だったかな。なんかどこで買ったか忘れたんですけど、多分100均でしょう多分。でこれをねちょっと大きいハサミでカットしますね。コロッとかな。映ってないけど、まあいいや。まあこれぐらい切ってきたので適当に丸くして、はい、入れます。こんな感じで入れて、そしたら丸くコロンという形になると思うんで、ちょっと多かったかな閉まらない。ちょっと多かったね。よいしょ。もう少し小さくしようか。これぐらいかな。じゃあ。はい。こんな感じで。ちょっと小さめにしましたね。あ、まだダメだね。この辺が引っかかっちゃうからかな。よし、じゃあこんな感じで、自分でお好みの形に形成して、はい、どうですかね。めっちゃ可愛くできたと私は思うんですけど、結構いいかなと思うんだけど、どうですかね。可愛くできたと思います。よし、これぐらいかな。よいしょ。こんなもんでどうでしょうか。じゃーん、可愛くできたと思います。カチッパッとね、いい感じだと思います。はい、あ、ここにねちょっと缶になってるところがあるんで、好きなキーホルダー作ったり、まあ自分で何か、ね、丸いアクセサリーを毛糸で編んでつけても可愛いと思うんで、また私は今は作らないですけど、これで完成にしたいと思うんで、以上で出来上がりです。はい、最後まで、あ、そう、それでねまた並行して今また作ってるんですよね。
毛糸を使っております。これは何だろう、番号これかな、じゃーん、よいしょ、これ9586、これなんだろう、色番なんだろう、わかんないけど、これを使って今ガマ口をまたもう一個作ってて、今度はこれプラスチックの口金、これもセリアさんだったと思います。これは縫い付けるタイプじゃなくて、ボンドでここの間に生地をねこうやってピッと入れてボンドでくっつけるタイプなんで、縫わなくていいんで結構私は好きなんですけど、この黒いのとこういう感じで、これはまあ底なんですけど、そこをこの大きさにだいたい合わせて作り終わったとこなんで、今から縦に長くね好きな高さまで編んでいこうと思ってるんですが、どんな模様編みが可愛いかなって今いろいろ考えてて、まあそこだけ編み終わったものなんですけどね。はい、また作ったらご紹介したいと思います。では今日はこれで終わりにします。ありがとうございました。バイバイ。